長崎の町っていうのは、1945年8月9日に原爆が落ちて、それがどんなことを引き起こすのか、人間にどんなに悲惨な経験をさせるのかっていうことを知っているんですね。ですから、もう二度とこういう体験を世界中の誰にも、それから自分たちがいなくなった次の世代にもさせたくないということを思いで、核兵器はいらないっていうことをずっと言い続けている市民なんです。私はそのリーダーの一人として、一つは核兵器がどんなに危険で人間に不必要なものであるかっていうことを知らせるっていう仕事が一つあると思っています。それから二つ目は、それでもずっと核兵器が必要だって言ったり、核兵器を持ち続けようとしたり、あるいは核兵器を持ってなかった人たちが持とうとしたり、そういう動きに対してそれは違うっていうことを伝える役目もあると思っています。それから3つ目は、核兵器をなくすために、核兵器のない世界を作るために、次はこれをやりましょうっていうことを提案していく役目もあると思っています。そういう役目を果たしたい、しっかり果たしたいと、そして核兵器のない世界を一日も早く実現させたいと思っています。長崎の町は原爆が落ちた町として知られていることもあると思うんですけども、それ以外にも西洋や東洋の国々とずっと交流をしてきた歴史があって、いろんな国の文化が一緒になった、とても面白い文化を作ってきた町でもあるんですね。そういう意味で日本の中でも有数の観光地の一つでもあります。まずたくさんの皆さんがその個性を生かして、もっともっと長崎に来てくれるように観光を盛んにすることが一つ、それから造船っていう大きな産業があって、そこから始まったいろんな機械を作ったり、発電所作ったり、あるいは風力発電や太陽光発電っていうような新しいエネルギーを作ったり、そういう製造業もとても盛んな町なので、そういう工業を盛んにしたいっていうのが一つあります。それからもう一つは水産業も盛んなんですね。お二人とも食べられたことはあると思いますけど、長崎の魚はとても新鮮です。そしていろんな種類の魚があります。その魚をもっともっとこう知ってもらいたい、たくさん食べてもらいたいと思っていて、水産業をもっと盛んにしたいと思っています。こういう観光だったり、それから造船業だったり、それから製造業、そして水産業、こういった産業を盛んにすることで、長崎をもっともっと発展させたいと思っています。一番難しいと思うのは、核兵器が人間に何をもたらすのかっていうことがなかなか伝わらないことです。だから皆さんがこういう活動をされるのはとても大事だと思うし、たくさんの人にその活動に参加をしてほしいなと思います。核兵器がどんなことをするのか、人間にどんなことをするのかっていうことを知らないのは、一つは核兵器はやっぱりいるよとか、核兵器って要するに大きな爆弾なんだろうっていうことだったりとか、そういう誤解とか先入観とかが邪魔をして、本当に核兵器の姿、核兵器どういうものなのかっていうことをなかなか知ってもらえないっていうことが一番大きな壁になっていると思います。そういう先入観や誤解を取り除いて、本当に人間の一人として核兵器を見た時に、どうしてこんなに残酷で、こんなに非人道的な兵器がいるんだろうかって、絶対いらないと思いますっていう人とかがほとんどだと思います。そのことをしっかり伝えていく、本当の姿を伝えていくっていうことが一番難しいなと思います。人間だったり、一人一人の人間もそうだし、それから国もお互いにいろいろ違った文化だったり、違った自然の中で暮らしていたり、違う歴史を持っていたり、違う生活習慣を持っていたりします。そういう
違いをお互いに受け入れて、どっちも大事なんだっていうふうに思えること、違うからダメなんだじゃなくて、違って当たり前だし、違いが素晴らしいんだっていうふうに考えられるような世界になったら、それは平和に近づいているっていうことなんじゃないかなと思います。伝わる人もたくさんいますし、そうやって伝わる人が増えていくこと、その思いを共有する人が増えていけばいくほど、世界っていうのは変わっていく、変わりやすくなるんだと思います。そういう意味でやっぱり伝えることを諦めてはいけないし、平和を求めることを諦めてはいけないし、平和な世界を次の世代には残すんだっていう強い意志もなくしてはいけないと思います。日本にある書道家の、っていうんですかね、哲学者っていうのかな、思想家っていうのかなの、人の言葉に、奪い合えば足らぬ、分け合えば余るという言葉があります。同じ量のものでも、例えば食べ物でも、私の方がたくさん取りたいっていうふうに取り合うと足りなくなるし、でもみんなで分け合おうっていうふうに考えて、みんなであなたも、あなたはもう少し食べなさいっていうふうに分け合うと余ってしまうっていう、同じ量でもそんなふうに違うっていうことがをその人は言ってるんですね。これはとても平和のために大切な考え方だと思います。サルクには2つの目的があって、一つはその町の中にある歴史とか文化っていうのは目に見えないことが多いんですね。ですからせっかくとても面白い歴史の物語があったり、ちょっと変わった文化があっても、それに気づかないお客様が多いので、市民ガイドがいるとそのことを言葉で伝えられたり、これはね実はすごいんですよって教えてあげられたりするでしょ。ですから見えないものを見えるようにする、それから通り過ぎてしまうものに気づいてもらうっていうのがサルクの仕組みなんですね。これは観光客の皆さんにとった時にの仕組み、それからもう一つの目的は、住んでいる人が自分たちの町を歩いてみると知らなかったことがたくさんあるっていうことに気づくんですね。サルクで歩いてみて自分たちの町を改めて知って、ああ本当にいい町だなって、この町をもっと大事にしよう、もっと良くしようっていうふうに思うエネルギーが自分の町を知ることで生まれてくると思います。サルクはそういう観光の側面と、住んでいる私たち市民が自分たちの町をもっと良くしようってエネルギーを作るっていう仕組みと両方の側面を持っています。今他の町でもどんどん広がっていて、町歩きをする市民やが増えてきていると、町が増えてきていると思います。私たちももちろん一番最初にしたわけではないし、私たちよりも前にした人たちもいるんですけども、そうやってみんなで自分たちの町を良くするのは自分たちなんだっていうふうな思いが、町ごとにそういう思いを持った人たちが広がっていくというのはとても素晴らしいことだと思います。もっともっと広がってほしいなと思います。私が今進めている政策には3つの方向性という言葉があります。その1つは個性的な街を作るということです。それから2つ目はみんなで街を作るということです。それから3つ目は暮らしやすい街を作るということです。その1つ目の個性的な街を作るというのは、その前にこの3つっていうのはどういう街がこれから素敵な街なのかなっていうことを考えたときに、一つはその街の歴史や文化を大切にしている個性的な街ほど魅力的であるということだと思います。どこにでもある、どこに行っても同じ街っていうのではなくて、長崎は長崎らしく、そして京都は京都らしく、大阪は大阪らしくあるときに、その街が輝けるし、そして全体を見てみると日本全体が輝けるんだと思います。その意味で長崎はもっと長崎らしく、長崎の個性を生かした街になろうというのが一つの方向性です。それから二つ目はみんなで街を作るというのは、長崎の街には
市民の人たちがいるし、それから、たくさんの企業、会社もあります。それから、大学もあったり、それから NPO もあったりします。それからもちろん市役所のような行政もあります。そういう人たちが、お互いに持っている力を出し合ったり、得意なことを、出し合って、いろんな問題を解決するっていう街になろうということなんですね。お互いに普段は自立をしていて、そして必要な時には協力するっていう体制ができていると、いろんな問題が起きた時にそれを解決するいろんなパターンを持っているっていうことで、この問題についてはあそことあそこが協力したら解決できるよっていうふうな、そういういろんな解決方法を持っている町っていうのがこれからとても強くなると思っています。そういう町を長崎を目指そうと思っています。ですから今いろんな協力の仕方の実験をしながら、今そのノウハウを蓄積している、そういう段階ですね。それから3つ目の暮らしやすい街を作るというのは、今日本の社会っていうのは大きな変換の時期を迎えていて、新しい仕組みが必要になってきています。これは医療制度でもそうですし、年金でもそうですし、それから学校の仕組みもそうですね。いろんな福祉の制度もそうです。いろんな制度が、日本が今人口が100年かけて3倍ぐらいに増えてきたのが、今これから100年かけて3分の1に戻るんじゃないかって言われている、そのピークの時代にあるんですね。でいろいろな変化が起きていますので、その中で新しい仕組みが必要になっている。で長崎という町もそういう意味では自分たちでこれからの時代にあった新しい仕組みを作らないといけない時代に入っていますので、自分たちでルールを決めたり、自分たちで仕組みを作ったりしていける町っていうのがこれから強くなると思っています。そういう意味でこれもこれまでにやったことのない経験が少ない分野でもあるので、みんなでいろんなルールをお互いに作ったり、その体験経験を、ね、しながらノウハウを蓄積しようということを今言っています。ちゃんぽんミーティングっていうのは、まずちゃんぽんっていうのは、長崎で一番有名な、長崎料理の一つですね。これは中華料理、中国の料理なんですけども、長崎で生まれた中華料理です。麺がヌードル、とても美味しい麺類なんですけども、これを食べながら、みんなで、一緒に食べながらいろんなお話をしましょうというのがちゃんぽんミーティングなんですね。で月に1回今開いていて、市役所に、市民がやってきて、何か一つテーマを決めて、そのテーマに沿ってまずちゃんぽんを食べて、でみんなでちゃんぽんを食べて、食べた後にそのテーマでお話をすることにしています。これはとても大事な場で、一つはそのテーマについていろんな人がいろんな知恵を出してくれるので、自分たちはこんなことをやっていますよとか、そういう問題はこんなふうに解決しましたよ、こんなことしたらどうでしょうかっていうことをいろんな人たちが言ってくれます。そういう知恵や経験が集まる場としてとても大事ですし、もう一つはいろんな活動をしている人たちがそこに集まるので、そういう人たちがそこでお互いを知り合って、そこで新しいネットワークができます。これは先ほど言ったみんなで作る街づくり のネットワークを広げていく一つの方法として、ちゃんぽんミーティングというのを行っています。